おはようございます。久々のお天気、テンション上がる。フリーマントルにあるビールの有名なブルワリーに行ってきました。ビールに全く詳しくない私は何が何だか分からず、お姉さんにおすすめを出してもらいました。その中の一つがめっちゃくちゃ美味しくてそれにしたんやけど、ちょっとそれ以外は味の違いが分かりませんでした。一緒に行ったお友達もあんまり味の違いは分かってなかった。お天気良すぎだし、海もめっちゃ綺麗で最高のビール日和やった。お天気最高すぎたからご飯の後は近くのビーチに向かったよ。冬でもみんな普通に海で泳いでる。サンセットも見て帰ったよ。めっちゃ綺麗やった。今が冬やからってこともあるんだけど、見てこの人気のなさ、まだ6時だからね。夜はホストマザーとハマってるお料理コンペティションを見てるよ。昨日優勝が決まったんやけど、見ながら2人して泣いてた。最近投稿できてなかったのは夜これを見てたからです。